I may need a medic. Tell me who better, I make you regret it. It's in my genetics, your shit is pathetic. What am I supposed to do but be great? Never let a thing stand in my way. Never let a devil ruin my faith, and it ain't no such thing.いやー、この間ぶりだね。前に、それで最近。というわけで、思い立ったら。聞こえますか？今、サタンハウスに行ってきました。こちらのグレートサイヤモンさんは本物でした。そうなると、もう一人は一体、何が起こるか分かりません。どうか、気をつけてください。ほら。お察しの通り、ピューの仕業よ。ちょっとピュー、この状況どこ行くつもり？歴史はあなたの思うことじゃないわよ。ピューの思い通りに動くのは尺だけど、このまま紅白が分かれるとまずいわね。極悪化したせるなんて危険すぎるわ。なんとか抑えてちょうだい。ごはんくんが押されてる。このままじゃ。遅れてごめんね。彼はぐれちゃってたみたいでさ。ほら、急いで急いで。お待ちかねえ。ヒーローの到着だ。悪は絶対許せない。正義の味方？そうだ。悪者が暴れていると聞いてね、駆けつけたの。ほら、ぼんやりしている時間はないぞ。一緒にセルを倒そう。でも、君たちの本気はまだまだこんなものじゃないよね。
ヒーローに大ピンチ到来。ここからどう巻き返すかな。この反応は君たちどこから。もしかしてあの裂け目から出てきちゃったの。これは面白くなってきたぞ。ここは誰かに呼ばれたような気がした。見慣れない場所だな。データじゃとっくの昔に倒されてたはずだよな。どうも様子が変だ。いや一番、あの動き暴走しているんじゃないか。それなら奴を止めるのがヒーローの務め。スーパーヒーローの出番だな。スーパーヒーロー？もしかして君たちも正義の味方なのか。私はグレートサイヤマン。頼む、正義のために私と一緒に戦ってくれ。グレートサイヤマン？そんなのデータに。恨むなら自分の力のなさを恨むんだな。